どうも、しねこです。今回もフリーゲーム、ミミズ行員やっていきたいと思います。パート6ということで、前回の続きかなになります。前回のパートですね、4回再挑戦ということでね、なんとかクリアしました。ということで、今回のパートは5回ですね。5回進めていこうかなと思います。まず5回に入る前に、ムカデさんの方にですね、この回のクリアゴールを聞いてみましょう。9000跳ね上がりましたね。9000払うよとね、言われましたね。さあ、自動販売機、栄養剤の自販機があるよと。最大に買ったよりもトマトジュース。お、ヘビ君。MP あり。状態異常持ち患者になると、診療が長期化することも多いよ。長期化すれば、それだけ薬の承認も増えるから注意が必要だよ。精神安定剤、精神安定剤。わあ、ちょっと買いたいな。ああ、ごめん、なんかもう一回、ごめんね。なんか2回落ちちゃったわ。お、ミミズくんね。ミミズが水に跳ねかける状態ね。自販機の飲み物を買う前に効果を確認したいだと？うん。どうせ、5本買い確定なんだから、買ってから確認すればいいだろう。もう5本買えと。5本買ってくれって言ってるのな、お消毒剤ね。この消毒剤って多分、あれだね、毒関係の時に使うのかな。お、治療率は、普通 HP の減り具合から算出されるけど、MP 無期患者の場合は、HP の無関係で MP の減り具合のみから、治療費が算出されるよ。あ、だからもう MP が、なんだ、その最大 MP 度の差が、離れていけば、離れていれば、その分、あれだね。もらえるお金も増えると。企業費もね。増えるよってことですね。さあ、なんか取り掛かっていこうかな。水は持ってな。お、栄養剤、おー、でも水って大事だな。水非常に大事なんだよね。まだやめておこうか。ヌース、ミグセ。HP が3の倍数になったら戦後盗むというなんか非常に嫌だ。非常に嫌だ。お金は取らないでね。MP じゃない、魔導士さん。盗む人多いな。お金盗みたいって言ってるようなもんだよ。お、セームメスさんね。ゴーレムさんもいてますね。おー、のるつく鎧さんはどうなってんだ？いや、どうしよう。ちょっと、なんかみんな盗みたいな、なんか盗みたいな住んでばっかり言ってるな。盗むな。いや、まあ、やりましょうか。盗むじゃない。そんな、盗むじゃないよ、言ってね。さあ、これはポーション使って、あと1ずつ、それで1ずつなりましたね。なので、あそこは使えないので、包帯を使います。オッケー、MP、HP オッケーですね。じゃあ、MP を回復させる。水使うか。オッケー、お金ゲット。じゃあ、ここでも栄養剤買っておこうか。もう5本買いね。ありがとうございました。おお。患者の、HP と MP を1ずつ回復しますよと書いてますね。どこだ？あ、いろいろ多いから、あったあった。ここだね。これありがたいかもしれませんね。じゃあセーブさせてください。じゃあちょっとファイル1、3にしとこうか。ちょっと戸惑うっていうね。お、これ、ゴールドさんね、怖いんだよね。オートファイターもね、怖いね。ここで銃の回復するやつ使って終わりだよね。23、26。26は3の倍数じゃないもんね。そうやね。26÷3 は、8余り、1か。25はそうや、8余り1だね。で、4隠せてないもんな。3の倍数になったら戦後に盗まれるので、1回チャレンジするか。
だから10回復するやつ使ったら終わり。今ね、まあなんだ、まあ、3の倍数だったら終了、まあお金取れると。なので15回復するやつなかったっけ。あれ15は15回復するやつなかったっけ。あら あったあった、上智薬草ね。これ15回復するやつ15回復するやつって言っちゃいましたけど、これ使ったら今20なんだよね。20はセーフで、ね、3の倍数じゃない。 OK。 さあ、あと9回復させたい。でこれで合格数使っちゃうと25、3の倍数になってしまいますの。あ、違う、ならないわ。あ、違うわ。何言ってんだ。3、6、9、12、15、18、21、24、ならないわ。うん、ならない、ならない。もう勘違いがね、多いね。で、これは、まあ、合格数、勘だよ。合格数、もうなんだ、このなんか言えないあれは嫌だ。そんな滑舌悪かったっけ。いや、もう悪いのは正気だよ。3の倍数使っちゃうと、これだと、3、6、9、12、15、18、21、24、あ、でもいけるな。よし。あー、これは関係ねえわ。関係ねえわ。5だな。25に、しましょう。あと4。あと4ですね。これは、3ずつ回復のやつ使っちゃう、3回復使っちゃうと28になってしまいます。この場合は、3の倍数3、6、10、12、15、18、21、24、27。あ、いけるね、いけるな。お、あと1だ。ということは、危ない、下げるとか言ってダメだよ。まあ、エオダイでもいいんですが、息回復するやつ、包帯を使いましょう。オッケー、やったぜ2500取ったぞ。よっしゃー、やりましたよ。さあ、暗黒魔道士さんですね。ウイズ感染者で毎ターン HPMP が1ずつ減っちゃうよって、ちょっと厄介。でも、さっきの体力回復させておいて、それから、ちょっと考えていったらいいんじゃないかな。ということで、やりましょう、挑戦。チャレンジ、当たって砕けろ。さあ、まあ、砕けるのね、ちょっと嫌ですかね。さあ、これは、また常駐薬草を使っちゃおうか思ったんですが、まあ、とりあえず、バイポーションかな。10ずつ増やすやつを使いましょう。あ、待って、MP も減んの？それは早打ってよ。MP も減んのね。いや、これはちょっと体力の回復するやつが欲しいな。で、これは、そうだな、5ずつ回復。やばいぞ。頭が、ぐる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 、回っていくよ。HP これ半分、23の半分、11.5 だね。あー、半分以上だね。7回復でもよかったんですけど。ポーションを使って、オーバー、MP オーバーなっちゃうな。飛車購入されちゃうと困るんだよね、今。HP 飛車購入されちゃうと10になっちゃうので、ダメ。HP 回復、23回復しちゃうと終わり。多すぎる。まあ、5ずつ、3ずつ回復で、まあ、減っていくのはもう仕方ない。ここで、HP 飛車購入して20にしようか。5。うぃ、下がった。あと4ね。HP4、MP あと2。同時だからなら、
回復するやつないもんな。3ずつ回復もないので、1ずつ回復はない。下げるのはダメ。3分以上3回復がある。ということは、エンピ残り3だね。3と2。3と2の差。これで、あー、ダメか。MP が足らんか。3ずつ回復はない。3ずつ回復はない。1ずつ回復は意味がない。回復は意味がない。下げないで。MP 半分以上あるから、これ3回復なる。なるが、1ずつ回復するとね、HP と MP が1、あるわ、栄養剤。これ使って、待って、関係ないわ。関係ねえわ。だから、まあ、これ使います。まあ、ダメだけど仕方ない。で、MP あと1、HP 残り3。これで、副作用なしなので別にオーバーしてもいいか。これ、HP が OK になったらどうなんだろうな。あ、ダメだ。HP OK になってもダメなんだ。なんか、認められないんだね。5ずつ回復。そうだな。5を、差を5にして、差を5にして、だから MP14 になったタイミングで、HP を18にすればいいんかな。そうだね。ということなので、頭を使います。これはうまく、あれだな、オーバーして、よし、これで、あれだ、今、3-3だね。さあ、差とあれが同じになりました。もう差とあれとか言っちゃいましたね。これで、本当は、あれだな、3ずつ回復するやつがあったらよかったんですが、ない。ないので、消毒剤の効果が、ここに来て意味がありましたね。これで、ポーションを使って、オッケー！怖い怖い。意外と怖いよ、このゲーム。頭使うね。使うね、頭。よーし。じゃあ、次行こうかな。ラスト一人にしようか。でもね、HP が、HP じゃないわ。お金がね、あ、お金じゃない。まあ、薬がね、減ってきちゃったのでね、それがちょっと心配だなとか思いつつ、火の玉ゴーストさんね、MP。いや、MP のみを回復するやつがね、あまり、いな、あ、待って、あ、ごめん、ごめんね。なんか喋っちゃったらごめんよ。そうだな。こちらの HP 回復の方、やろうかな。あ、でも、毒サロクか。サロクか、言って。君さ、6なんだね。いや、お金取らないの嫌だな。窓越しやったらいけるかな。さあ、さあ、HP さ、10、MP のさ、2ですね。じゃあ、まず、カルテ除隊場なしだね。普通にやってね、というですね。射護入を
使おう。いや、でもダメだ。使ってもあれだな。え、残り HP の半分以上ない。ないけど。あれだな。一回、下げて、下げて、トマトジュースで MP を上げたい。たそっき。もう一丁。よっしゃよし、よし、よし、よし。これであと5だね。HP5 なので、HP を5上げるものを、あれ ?HP5 上げるものは、HP5 上げるものはなかったということなので、まあ、絆創膏を与えまして、メスでダメージを受けさせまして、そして、絆創膏を与えましょう。オッケー、お金ゲット、やったね。はーい。あれ?あ、そうか、そうか。あともう一回かな。ちょっと5人の治療をしたいのでね。じゃあ、あと4ですので、まあ、あれだな。本当は5、そうだな。ダメージ。トマトで使える?あ、使えない。ああ、使えた。何なんかピピってなったな。なんだ?あー、あっちの方いないのかな?もうあっちの方とか言っちゃいましたけど。よし、これで、あされるようになりました。水やら、熱さまシートやら、火薬薬やら、いろいろゲットしましたね。で、これは何?水の資料、どうしよう。これ、注射器も洗浄。あ、そうか、注射器もあれなんか、一回使ったら終わりなんだね。いや、水はもらっときたいな。あ、ごめんね、なんか、ごめんよ。まあ、注射器より、まあ、メスを洗浄して、まあ、注射器洗浄しましょう。はい。といったところですね。今回のパート、一旦ここで切らせていただこうかなと思います。ちょっとね、まだ、誤解の最中なんですが、まあ、時間的にもちょうどいいかなと思いますね。ここで一旦切らせていただこうかなと思います。次回、一旦ね、もうちょっと誤解やるかもしれませんが、まあ、なんだ、目標金額にはね、達してますので、まあ、準備でき次第、6回に行こうね、みたいな感じに、ね、なるかもしれません。といったところで、もしこの動画少しでもいいかなと思ってくださいましたら、高評価、チャンネルの方もよろしくお願いします。ってことで、それでは次回のところでお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。